ノーマの中ではコーヒー自体はどういう立ち位置にあるんですか？本気です。コーヒー屋ぐらい本気。住む場所としては日本人におすすめしますか？進めます。皆さん明けましておめでとうございます。おめでとうございます。はい。ということで2025年最初の動画はですね、いつもとちょっと違った動画になっています。世界一ナンバーワンのコペンハーゲンにあるノーマで活躍している翼くん、彼実はですね、もともとクラス京都のヘッドバリスタとして働いてくれていました。で、彼が今回ノーマが京都でポップアップをこの4ヶ月していたんですけれども、京都戻ってきてくれていて、で、彼を呼んでクラスでちょっとトークイベントをさせていただきました。なのでノーマのそのコーヒーに対しての哲学であったりとか、ノーマでの働き方、コペンハーゲンでの働き方など面白いトークイベントになったので、ぜひご覧ください。2025年こういうようなトーク、インタビュー、コーヒー器具以外のコーヒーの雑学であったりとか抽出の仕方であったりとか、様々幅を広げていきたいというふうに思っていますので、この1年もどうぞよろしくお願いします。お願いします。はい。動画の最後にまたちょっとお話なるおくんとさせていただくので、また動画の最後でお会いしましょう。皆さんこんばんは。はい。こんばんは。今日はですね、前広翼くんに、来ていただきました。翼くんは、クラス京都でずっと活躍をしてくれて、ヘッドバリスタとして活躍をしてくれていて、世界的に有名なレストランのノーマが、京都でポップアップした時に、ヘルプで入って大活躍したおかげで、そのまま今コペンハーゲンのノーマ本店に今、デンマークに移って、今は、ノーマで働いています。早速なんですけど怖い。ノーマの中ではコーヒー自体はどういう捉え方というか、どういう立ち位置にあるんですか？結構大事な役割として見てもらってるなっていう印象があって、もちろんなんかレストランでバリスタを雇ってる時点で、なんかちょっと感じるところはあると思うんですけど、やっぱりコースの最後のただのなんか締めのコーヒー適当に出しましょうっていう感じというよりかは、コース料理のデザートの一つぐらいの感覚、ちゃんと料理の一部として提供してる印象があって、やっぱりお客さんがどんなに美味しいご飯を楽しんでも一番最後に飲んだコーヒーがあんまり美味しくなかったら悲しいじゃないですか。お客さんのエクスペリエンスをなんか低くしないようにちゃんと気を使ってるなっていうのが第一の印象。めちゃくちゃ気使ってます。本気です。コーヒー屋ぐらい本気。コーヒーマンとして分かりやすい例出すと、毎日 TDS 測って毎日週率取って、毎日、ダイヤルインも20分30分ぐらいかけてやって、だからコーヒーショップですよね。食後に出すコーヒーだけって言っちゃダメですけど、のためにそんだけの作業をして、しかも焙煎日の管理とかもめちゃくちゃしっかりしてるので、本気も本気という感じの立ち位置でございます。実際出されるコーヒー、飲み物としてはいくつかなんか種類があるのか、実際出されるものはどういったものになるんですか？基本のオプションは、ブラックのなるくんやごめんすいません。とんでもないです。ブラックのコーヒーっていう提案の仕方でしてて、一応フィルターコーヒーの部類かなと僕たちの中では言ってるんですけど、エスプレッソマシンで作るフィルターコーヒーっていうちょっとよくわからない感じで出してて、ロングショットのアメリカンかな、が一番さっくりとした言葉だと思います。でも背景にはいろんな細かいパーツがあるので、ロングショットアメリカーノって言われちゃうと、それは違うねんって言いたくなるんですけど、一番わかりやすい例はそんな感じです。キャロラインとかがね説明してるなんか動画とかもあるんでね、ぜひ興味ある人は詳しい、なぜそういうアプローチになったのかっていうのを見てほしいんですけども、見てほしいですね。実際コーヒー自体はどういったコーヒーをどういったそういう意図でサーブしてるんですか？まずやっぱり僕たちシーズンにフォーカスをしてレストランを営業していて、3シーズンの中でメニューをいろいろ変えていくんですけど、例えば、オーシャンシーズンって言ってだいたい1月から、5月ぐらいまで、海鮮だったりとか海藻、貝とか
を出すシーズンがあったりとか、だいたい夏の6月から8月ぐらいまで短い期間なんですけど、ベジタブルシーズンって言って、野菜だったりとか、その辺に生えてるハーブだったり、夏の色鮮やかなものだったり、ちょっとバターだったりをメインにした、シーズンがあったりとか、あとはゲーム&フォレストって言って狩猟ですよね。ハンターが取ってきたような野生の鹿肉だったりとか、イノシシだったりとか、ギニーファウルだったりとか、そういうお肉とか、あとキノコとかをメインにしたシーズン、いろいろあるんですけど、やっぱりシーズン3つの中でフレーバープロファイルが全然違ってくるので、このシーズンは例えばちょっとバタリーで重たい、食材が多いよねとか、その流れの中で相性のいいようなコーヒーを選ぶようにしてて、例えばこの前のベジタブルシーズン、コペンハーゲンでやった時は、ケニアの結構ブライトな感じのコーヒーを出してたりとか、あとはエチオピアのナチュラルとかも出してたかな。ちょっと甘みがあって華やかな感じのコーヒーも出したりしてました。で、今回の、ノマ京都では、エチオピアのハロベリティ、結構なんかジンジャーみたいな、香りとフローラルな感じのあるコーヒーを出してて、特に一番最後のデザートがピーナッツのアイスクリームと、あとチョコレートのソースみたいなサービングだったので、華やかな感じでありつつもちょっと深みがあるような感じのエチオピアがいいねっていうので、ナチュラルのエチオピアとかではなく、もうちょっと、華やかよりのハロベリティのコーヒーを、ウィークエンダーズさんから、いただいて、ローストプロファイルだけ僕たちと一緒にちょっと入れ方が、僕たち変な入れ方してるんで、それに合わせたような感じで焙煎してもらって出してたっていう感じです。ありがとうございます。はい、今後ソーシングとか焙煎とかもアプローチも変わっていくかと思うんですけれども、話せる範囲でそのあたりとかどう変わっていく予定なんですか？そうですね。まず一番初めのところから遡って話すと、ノマは、ティム・エンデルボーっていう結構ノルウェーのオスロにある有名なロースターさんのコーヒーを過去10年以上かな、15年ぐらい使ってて、で、そのティムと一緒に働いている中で抽出のメソッドとかもいろいろとデベロップさせてきたような感じになってて、一番初めは、フレンチプレスから始まって、で、そこから、ラージバッチのハンドドリップ、1リッターバッチとかでハンドドリップするレシピになって、で、めちゃくちゃ最近、本当に僕が引っ越してからぐらいですかね、に、エスプレッソマシンで落とすフィルターコーヒーっていうスタイルに変わって、で、そこまではもうずっとティムと働き続けてたんですけど、ここまで来たタイミングでティムがぜひ焙煎をしたらどうかみたいなことを、キャロラインかな、僕の同僚がいるんですけどに、持ちかけてくれて、ほなおもろいんじゃないかっていうことで、焙煎を最近始めた感じです。で、まあ、ティムからいろいろと教えてもらってるんで、まあなんか初心者って言っても初心者じゃないような、ちょっとずるしてるような感じで焙煎は始まってるし、ソーシングのところも、いろいろとティムに教えてもらった、生産者の方とかを知っているので、なんかちょっとだけ普段コーヒー屋さんがいきなり焙煎始めましたっていうところよりかは、ちょっと一歩二歩先から始めさせてはもらってるんですけど、今の僕たちの狙ってる、やってることとしては、本当にコーヒーショップとやってることは変わらなくて、ノルディックアプローチだったりとか、そういう生豆の輸入会社のところの人にコーヒー豆、サンプルをたくさんいただいて、その中で僕たちが美味しいなって思ったものを買い付けて、それを焙煎して、レストランで出したりとかしてるっていうのが現状です。でもこの先どうしていきたいかっていうので言うと、やっぱり料理で、使っている食材とかは本当に農家さんの顔が僕たちは見えてる状態で使わせてもらってるところが多いので、それこそ鹿肉とかも出してた時は、このハンターさんが取りましたみたいなことを知ってて、そのハンターさんも来てくれるんですよ、僕たちのところに。どうやって鹿を締めてますみたいな。ここの部分のところを打ったら鹿が苦しまずに死ぬから美味しいお肉に仕上がるし、みたいなことを教えに来てくれたりするんですよ。まあそれが鹿を例に出しましたけど、それ以外のところにもいろんなところがあって、顔の見えてる人たちと長い付き合いをしながら、お互いに持ちつ持たれつの関係でやってるので、そういう風な関わり方をコーヒーの生産者さんともしたいなっていうところが今の僕たちのビジョン。で、
もうちょっと具体的に言うと、生豆の会社さんから譲ってもらうのではなくて、ダイレクトトレードをしたいなっていうところが初めと、でもダイレクトトレードするにはなかなかの量が必要になるので、僕たちの焙煎量を増やすためにレストランで使うだけじゃなくて、例えば小売りしないといけないかもしれないとか、サブスクリプションサービスクラスみたいな始めないといけないかもしれないとか、なんならコーヒーショップ開けないといけないかもしれないとか、なんかコーヒー豆の消費量を増やす方法はいろいろあると思うんですけど、そういうステップを先に踏まないといけなくて、でそのまた先にダイレクトトレードし始めれたら、オーガニックな方法で、ナチュラルな方法でコーヒーを完全に育てれるように、農家さんに指導できたらいいなっていうのを今のところは話してて、っていうのも僕たちはレストランなので、ナチュラルワインメーカーとかをめちゃくちゃ知ってるんですよ。で、ナチュラルワイン作ってる人たちってめちゃくちゃ農業詳しくて、コーヒーでルールが決めきれてないところも、ワイン業界ではしっかりとここまでがオーガニックで、ここまでがナチュラルでとか、そういうのが決まってるんで、ナチュラルのレベルが高いんですよね。なんで、そういうナチュラルワインを作ってるワインメーカー、農家さんの人たちとコーヒー農家をつなげて、コーヒー農家の人たちがどんどんナチュラルな方法でコーヒー栽培できるようになったら、コーヒーの作物自体に負荷をかけずに美味しいフルーツが出来上がってきて、コーヒー豆が美味しいってことにつながるので、その流れがどんどんできていくと、急な天候の被害だったりとか、虫の被害だったりは受けたりすると思うんですけど、そういうところも含めてなんか長い取引ができるようになって、そういう指導ができるようになってきたら、より美味しいコーヒーが気軽にナチュラルに飲めるような時代が来るんじゃないかなっていうので、あとはやっぱりコーヒーショップの人たちが今やってることと一緒のことをしても意味ないので、意味ないってことはないですけど、なんかユニークなことはやりたいなっていう話はしてるので、僕たちだからこそあるコネクションをうまく使って、コーヒー業界に新しいアプローチをできたらなって話しているところです。いいですね。ノーマンのやっぱり影響力ってやっぱすごいと思ってるんですよ。で、例えばその生産者の人とノーマンが取引するってなると違った影響力があるかと思うんですけど、やっぱりノーマンが持つそのなんか影響力とかっていうのはなんかどう感じてます？難しい質問ですね。影響力でかそうな気がしてる。それなんか自分自身に対してのプレッシャーみたいなものもあります？プレッシャーか。プレッシャーはないですね。ないことはないんですけど、一番緊張するのはやっぱりなんか目の前にお客さんがいる時が一番緊張して、ノマのスタッフとしてお客さんに料理の説明しないといけないとか、テーブルまで案内して今からこんなことが起きますよみたいな説明する時が一番緊張する。三つ星のレストランに来て15万円一食に払ってる人たちにどんな顔して喋ろうみたいなところが結構あるんで、それが一番やっぱりなんか目の前の一個一個のつながりの方が緊張感はあって、大きいその影響力どうのこうのっていう部分はもちろんありがたい意味ではすごく感じてるんですけど、まだあんまりしっくりときていないというか、美味しいものを作らなきゃはあります、恥かかないように、でもそれはねずっとやってきてるし、クラスでも同じぐらいのプレッシャーを背負ってやってきたんで、どうですかこの 1年の中で自分自身に振り返って一番ここは成長したなって思う部分ってどこですか？めっちゃ忙しい時に一旦深呼吸して空見つめた時ですか。それは一番成長したなと思いました。1分ぐらい深呼吸して、でレストランの中戻った時はなんかすごい自分の変化を感じたというか、成長は感じましたかね。パンクしちゃう癖があったんで、結構なんか頑張って詰めてやって、なんか頑張ることが正義みたいな感じで、自分も諦めたくないし後悔したくないからやれるだけやりたいみたいなスタンスで結構いたんですけど、デンマークってなんかそういう国じゃないんですよね。もうちょっとなんか緩いんですよ。なんで忙しくても座れるとき座ろうぜみたいなデンマーク人そんな感じなんですよ、あともうちょっとなんかちゃんとしたこと言うと、ビバレッジを自分で作った時かな、そのノマっていうレストランの中でジュースペアリングっていうのがあって、アルコール飲めない人に向けて、食事の中で合わせるものをノンアルコールでペアリングするもので作ってるペアリングがあるんですけど、なんかそれの中の、何個かのドリンクを任せてもらっ
て、で作らせてもらった時とか、洋蔵さんにも飲んでもらった麹コーヒー、水出しのね、はい、水出しのーコーヒーに、あれ何入れてたのかな、もうちょっと忘れちゃったんですけどなんかをミックスした変なアイスコーヒーを作って、それ作っても結構なんかレネとかにも今まで飲んだコーヒードリンクの中で一番うまいみたいな、それは嬉しいね。そう言ってもらった時も、やったぞと思って、見てみろと思ってそうそうそう、そういう瞬間はぼちぼちと成長は感じました、ね。コーヒー自体に対してのなんか考え方とかっていうのは変わりましたか？変わったと思います、やっぱりティムと近くで結構働いてるので、ティム・ウェンデルゴーってどうですか？どうですか？どう感じてますか？なんか率直に。僕も1回しか喋ったことないから、でも本当なんか重鎮感が半端ないっていう。あとお堅い人なんですよ、なんかイメージ的に。焼いてるコーヒーもいつも超浅い感じのプロファイルで、自分曲げへんし、もう永遠に浅入りでやり続けてる感じの人で、抽出に関してもオーバーエクストラクションはないみたいな、言い切っちゃうぐらい、エスプレッソは甘ければ甘いほどいいからオーバーエクストラクションなんてないみたいな感じのことを、聞き方によってはちょっとなんかアグレッシブに聞こえるようなこともなんかスッと言っちゃうような人なんで、実際に対面して話してみるまでは気難しいおっちゃんなんかな、頭の固いおっちゃんなんかなって、ちょっとYouTube の前なんであんまり言いたくないですけど多分ティム見てへんと思う。見てないです。大丈夫そんな感じの印象だったんですけど、本当に1年前ぐらいですかね、去年の1月オスロを行って、彼と一緒に3日間ぐらいひっついてなんかいろいろやらせてもらう時があって、彼のロースタリーというかオフィスに行って1日丸々彼のコーヒーに関する話とかソーシングに関する考え方とかいろいろ聞いたんですよ。そしたらオーバーエクストラクションってないかもしれんって思って、僕絶対そんなん言わない人なんですよ。もうなんならオーバーエクストラクションばっかり、もう苦いコーヒーなんて大嫌いやみたいな感じの人なんですけど、でもなんかそんな僕すらももしかしたらこういう考え方したらオーバーエクストラクションなんてないんかもなって思ったようなことを、すごく面白い話をしてくれて、なんでその出会いはすごく大きくて、そっからなんかコーヒーに対する価値観は結構変わってきたなというか、向き合い方は変わってきてるなと個人的には思います。ちょっとふわっとしちゃってますけど、いやそれめちゃめちゃいい話ですね。関係性気づかないとわからないっていうか、ティムもちろんそうだし、レネももちろんそうだし、固定概念があるというかね、アプローチしにくいところあるけど、実際話してみたら人間というか人間ですよですし、やっぱりそのフェイスとフェイスで話すことによっていろいろ打ち解けていろいろ聞けるからね、自分自身もやっぱ成長していくから、やっぱそういったね会話っていうの、コミュニケーションっていうのは大事だと思います。めちゃくちゃ。翼くん自身はどうですか？これからざっくりしてんな。これからなんか目指していくところあるんですか？もうなんか質問も軽く見させてもらって、なんか質問の中にも同じようなものがあったなと思ったんですけど、これからというかなんでノマ参加させてもらったかみたいな。もともとはといえばノマが去年の春にポップアップに来て、その時にメール送ったんですよ、僕。ノマの人たちに。クラスも辞めてて暇してたんで。なんでメール送りたいかって思ったかっていうと、コーヒー屋さんの中で、それこそクラスの中ですごい美味しいコーヒー一生懸命作って、で、いろんな人にクラスのコーヒー美味しいなって思ってもらえて、なんかコーヒーの無人口をちょっとでも増やせて、日本のバリスタだったりとかコーヒー業界に働いてる人たちがもっと例えばオーストラリアみたいな働き方できるとか、北欧みたいな働き方できたらいいなっていう思いで、クラスの中でもなんかちっちゃい、店の中の一バリスタとして頑張ってたんですけど、難しいですよね。難しいね。なんか洋蔵さんも多分いろんなことを考えて、クラスのチームのために今後の将来もクラスと一緒にみんなが入れて家族を持ててとか、そういうところを考えて授業されてると思うんですけど、難しいですよね、なかなか率直な感想としては。で、なんか難しいなって思った時に、なんか別のアプローチもあってもいいんじゃないかなと思って、僕はコーヒーも好きだけど美味しいものもすごい好きで、美味しいもの食べに美味しいレストランにちょっと高いお金払って行くこともあったんですけど、そういう時に食後のコーヒー美味しくないな、例えばウィークエンダーズさんのコーヒー使ってますっていう有名な美味しいレストランがありました。期待するじゃないですか。
ウィークエンダーズさんのコーヒー使うぐらいこだわってるんやと思って、ちょっと楽しみにして飲もうと思ったら、目の前で抽出してる風景が見えた時点で、あ、これは多分ちょっとやばいぞ、みたいな感じに思っちゃって、結局まあ美味しく飲めなかった経験があったりとか、まあそういう小さい経験が積み重なって僕の中で、なんか絶対コーヒー最後に飲むけどちょっと頑張れば美味しくなるコーヒーを美味しくできてない業界ってどこやろうっていうので、レストランって結構いいスポットなんじゃないかと、そして美味しいもの求めてる人たちが来てるので、最後に美味しいコーヒー飲んだら、もしかしたらその人たちコーヒー今まで飲まなかったけど飲むようになるかもしれないじゃないですか。なんでカフェっていう小さい規模の中で少ないお客さんを狙うより、もうちょっとなんか大きい庭の中に出てみて、大きい庭のコーヒーを変えれるようなプロジェクトをできたらいいなと思って、で実現するためにはレストランの人たちとつながってやり始めないとダメじゃないですか。ほなノマ来るやんと思って、ノマのサービス見て、レストランの中でどういうことができるのかとか、どこまでの労力ならコーヒーに対して使えて、これ以上だったらやりすぎとか、なんかそういうラインを見極めれたらいいなと思って、ノマを手伝わせてもらいたいなって思ったのが一番初めのきっかけで、そこのところはずっと、コペンハーゲンに引っ越してからも変わってなくて、この先やりたいこととしては、ノマの中で面白いコーヒーの抽出のメソッドだったりとか、ソーシングの仕方だったりとか、焙煎の仕方だったり見つけて、それをノマの影響力をちょっと借りさせてもらって世界に発信することで、世界中のレストランが美味しいコーヒーを簡単に気軽に出せるようになったら、コーヒードリンカー増えて、ほな僕らもハッピーになりますよね、っていうのが夢です。いいですね。はい、コーヒーの世界だけで見ると、もうみんな美味しいコーヒー入れてるからね。それで差別化するのすごい難しいけれども、レストラン業界でいうとコーヒーに対しての優先順位が正直ちょっと低いってところがあると思うから、言ってくれたようにノマがそうやって上げてくれたら、やっぱりそれが一つのベンチマークとしてなっていくから、そこはめちゃくちゃ楽しみですよね。そうできたらいいなとすごく思ってます。今日はフェローのエレクトリックアトモスを紹介します。大人気のアトモスキャニスター、これ真空にすることができてコーヒー豆をフレッシュに保つんですけど、真ん中のボタンをこう押すだけで空気を自動で抜いてくれます。しかもこれバッテリーが持つ限りできるので、最長4ヶ月間この空気を抜くことでフレッシュなコーヒー豆を保つことができます。美味しいコーヒーをみんなで飲みましょう。ちょっとテーマ変えて、その質問すごく多かったんですけど、デンマークコペンハーゲン、働き方でいうとここのアプローチが違うなみたいなっていうのはありますか？ちょっとノマのことは忘れて、基本的にはでもやっぱりあんまり働かないですね。週40時間働いたらいい方なんじゃないでしょうか。38時間とかが多分国の基準なはずで、あんまり働かなくて、家で過ごす時間だったりとか、仕事のない時間をすごく大事にしてる印象がありますね。僕の近しいところで言うと、住んでるところがコーヒーエイプリルのすぐ近くなんですけど、小さい店なんですけど、スタッフが2人しか基本的にはその店舗にはいなくて、その2人が基本的にオープンしてる時間はずっといるんですよ。週5開けてあと2日休むみたいな感じ、なんでその人たちができる範囲で毎日働いて引き継ぎみたいなこともするというよりかは、2人でコミュニケーション取ってたらなんかうまくいくよねみたいな感じで、その人たちが休みの時は店も開いてないからヘルシーですよね。お客さんとして見てみると毎日行けないのでちょっと寂しいところはありますけど、働いてる人たちの顔を見てるとすごい楽しそうに働いてて、絆もすごく強く感じるので、なんかすごい素敵やなと近しいところで言うと思ってます。あとはラカブラとかもすぐ近くにあるんですけど、ラカブラの人たちもまた別のワークスタイルではあるんですが、結構短い時間で制度を整えてやっているなっていう感覚がありますね。あとは何でしょう。いやでもめっちゃ思いやりがすごいですね。これはノマの話ですけど、京都に来ます3ヶ月間ってなったら、パートナーの宿泊先とあと飛行機代とかもノマが負担してくれて、一緒に連れてってくれるんですよ、日本に。あとはワンちゃん連れてきてる人もいますし、
パートナーだけじゃなくて子供も連れてきてる人もいますし、家族って働いてる人を支えてる人だから、家族も従業員の中の一部だよねみたいな感じですごくなんか守ってくれてる感じがあって、で僕の場合だと、彼女がワーキングホリデーのビザでコペンハーゲンに引っ越して、ワーキングホリデーのビザは6ヶ月しかデンマークを働けないんですけど、それこそ1年以上ステイしたかったらビザの切り替えの必要があるんですね。切り替える手続きとかもノマの、人事の人がめちゃくちゃ手伝ってくれて、うまくパートナービザに切り替えてくれて、僕的に考えるとなんかその辺のことってここはもう家族の問題だから家族で何とかしなきゃみたいな印象で抱え込んじゃいそうだなって思うこともすごく包容してくれる感じがあるので、あったかい国だし働きやすい国だなっていう印象はすごくございます、でもノマだからできることっていうのももちろんね、あると思います。家族全員4ヶ月やばいでしょ宿泊費逆にやっぱり外行って日本っていいなみたいなところで感じたことってあります？日本ってめっちゃいいっすよ。いいっすよねいいっすよね。そこもちょっと声を大にして言っていやー日本最高ですよ。だって例えば、めっちゃ小さいことですけど、なんかカトラリー洗えないんですよみんな上手に、なんか日本人やったら確実にもうピッカピカにして出してくるやつを洗ってないんですよ。ちゃんと、洗ってるんですけどね、真剣に。あとはもうなんか試飲でみんなでワイン飲みましょうとか言って、もちろん仕事のため飲みましたって言って、例えばグラス一つ使ったら、もう日本人やったら確実にこのグラス誰が片付けるんやろって思うじゃないですか、自分が何かやった後に残るもののこと考えるじゃないですか。あっちの人たち考えないですよね悪気があってやってるんじゃないんですけど、受け取る側も別にどうってことないですね、お互いのね、お互いどうってことない、そうやから成り立ってるってことですそうでもめっちゃすごい人たちなんですよ。みんな輝くものがあるし、なんか学ばしてもらうところはすごく学ばしてもらってるんですけど、なんか日本ってそんなことないじゃないですか。みんな身なりもしっかりしてるし、なんか汚したものがあったら自分で片付けるし、日本人のその責任感の高さとやってる仕事の質の高さはやっぱりすごいですよね、なんか10伝えたら8ぐらいできるじゃないですかみんな。で向こうの人は10伝えてもマイナス10とかで帰ってくる時があるマイナス10マイナス10ですよ。すごいね。そうですそうです。ちょっと一旦最後の質問してちょっと Q&A に行きたいと思うんやけれども、ズバリコペンハーゲンはちょっとワーキングホリデーであったりとか、住む場所としては日本人におすすめしますか？進めます進めます。めっちゃいい場所ですよ。めっちゃいい場所です。ただお金かかります。あと6ヶ月しか働けないんで、お金かかる街っていうとなかなかね苦しいじゃないですか。例えばですけど、一人でコペンハーゲン行って一番安い家見つけてシェアして月10万円はかかるかな、安くても。でも普通のアパートメントに寝室が例えば3個あって、シャワールーム1つ、キッチン1つ、リビング1つで、その1つのものたちはシェアしないといけないとかで、2人か3人ぐらいでシェアで1人10万円とかですね、なるほどね。最低でも2、30万は普通に1人で住もうと思ったらもうかかっちゃうってことだよね。そうですね、結構かかりますね、高いんで。シェアする制度は整ってますし、友達とかいなくても例えばその辺のおばあちゃんと一緒に住みますとか、同世代の人たちと住みますとかはできるんですけど、結構簡単に外食するってなると、例えばコーヒー代、デンマークはデンマーククローナっていう単価なんですけど、なんかハンドドリップのコーヒー飲みたいなと思ったら、60クローナで、1クローナがだいたい21円ぐらいなんで、ざっくり1200円ぐらいですかね、1杯のコーヒーが。エープル高かった。高かったですよね高かったですよね。ただ出してくれたからそうですよ、そのまま吸って帰ったけどめっちゃ5000円5、6000円ぐらいして高いですね。僕のパートナーがエイプリルで働いてるんで、パートナーを支えてる人だからコーヒーはタダでみたいな感じでいつも、でも僕エイプリルでお金払ったことない特権ですよね。特権です。そこも家族を大事にしてくれるんで、ありがとうって思いながら毎週大体土曜日にコーヒー飲みに行ってます、それみんな普通に頼んでるからね、すごいですね。そうなんですよ。何の話してましたっけ？おすすめするかとかね。超おすすめです。高いんですけど超おすすめなんで、コペンハーゲンだけじゃなくてオーフスとかちょっと第二の都市みたいなところもあるんで、そういうところやともうちょっと安く住めて文化も近いところがあるかなと思います。はい、あ
ありがとうございます。はい。ちょっといくつか質問して、もうちょっと短く、はいサクサクっと。サクサクっといきましょう。2025年からノーマがどんな活動をするか知りたいです。レストラン営業します。ういっす。一応26年に、うん次のポップアップがあるのは決まってて、どこでやるかとかは、うんうんまだまだペネとかしか知らないみたいな感じ。デンマークで生活する人にとってカフェ、コーヒーとはどのような存在か。一つ言えるのは、すごく身近な存在で、みんな結構コーヒー飲みに行きます。毎日行きます。ただ、なんかオーストラリアとかのコーヒー文化とは違うなと思ってて、オーストラリアのコーヒー文化って結構、俺コーヒー知ってんでみたいな感じなんですよ。イメージ的にね。俺コーヒー知ってんで。お客さん側が、俺をと言わせるコーヒー作ってみろよみたいなスタンスのお客さんが多いなと個人的には思ってて、まあそんなことないかもしれないです。ただ、デンマークの人たちはもうちょっとゆるっとしてるなという印象。なんか、自分たちの好きなものは知ってるけど、あんまりなんか主張せず、特になんかカスタムしたりする、それこそなんかマジックとか、フラットホワイトとか言ってるお客さんもあんま聞いたことないですし、メニューにあるものを頼んで、周りの人たちと楽しんでるなっていう感じですかね。やっぱコレクティブ強いっていうのは一つあるのかな。まあその文化のところもあるし、コレクティブがめちゃめちゃ土台築いてるから、だからみんなでオーストラリアって結構いろんな派閥というかがあって、だからそのさっきのマジックであったりとか、まあいろいろなんかカスタマイゼーションするけど、やっぱコレクティブの力強いなっていう気はしてる。でやっぱフィルターとかもみんな飲むし、単価がすごい高いから、まあボリュームベースっていうよりも一杯一杯をゆったりとみたいな、そんなイメージはありますよね。ヒュッゲという言葉の意味を生活している時感じますか？どんな場面で感じますか？いい質問ですね。電気消すんすよ、デンマークの人たちめっちゃ。で、ろうそくつけるんですよ。ヒュッケやなヒュッケというのはなんか豊かさみたいな、そんな感じですかね。まあなんかその場にあるものを楽しむとか、ゆったりとした時間を楽しむとか、そういう感じなのかなと受け取ってるんですけど、あるものの大切さをすごく感じるような形で生活してるなと思ってて、例えば家具とかも木の家具とかが多いんですけど、絶対コースターを置きます。お水のコップの下に。カフェとか行っても結構置くところが多いし、木の家具にオイリングをする習慣もすごいあるなと思うし、そういうなんか身の回りの木とか土とか、あとはまあ食器だったりもそうだと思うんですけど、ちょっと特殊な材料だったりに対してトリートの仕方がすごく大事にしてるな、人と時間でもそういう感じで大事にするんやろなっていう雰囲気をひしひしと感じてます。日本とデンマークで入ってくる豆の違い、よく入ってくる国や好まれる焙煎は何ですか？また日本とデンマークで抽出サーブするにあたって気をつけていることで違う点、変わらない点があれば聞かせていただきたいです。入ってくる豆に関しては変わらないかなっていう印象です。ちょっとやっぱりフレッシュな豆が入ってきやすいかなっていうのと、大きいロットで買えるような大きい会社が多いので、日本はスモールロースターで例えば1バッグとか2バッグしか買えないって言っても、そんな規模の人たちと取引してられないところもやっぱりあるので、大きい規模で取引できるからこそ入ってくる豆とかはあるけど、基本的に例えばコロンビアもあればエチオピアもあるし、ケニアもあるし、どこの国の豆も結構入ってきてるなっていう印象ですね。逆にデンマークであんまり見かけないのはメキシコとかはあんまり見かけないかもしれないです。ディカフェもあんまり見かけないような気はします。ブラジルのローカフェとかは見ますけど、フレッシュネスの話とはよく出るけど、シンプルに物理的にやっぱり、そうですね、ヨーロッパとアフリカ近いですもんね。で逆にアメリカは中南米近いし、やっぱ関係性すごくあるし、その路地のところでも強いし、でも日本はどうしてもちょっと離れているから、だけれども多分今後日本で存在感出していけるのはアジアのコーヒーかなっていうふうには思ってはいて、ヨーロッパがすごくアフリカのマーケットをすごく開拓して成長させて、アメリカが中南米を成長させて、日本は今後アジアをなんかやっていきたい、そういう存在になっていきたいっていうふうにお願いしま思ってます。で、抽出は水がめちゃくちゃ硬いです。なんで水道水をフィルタリングして軽き抜いただけで入れようとすると恐ろしい目に遭います。もう全然美味しく入らないです。もうひどいです。高度400とかなんで、日本では考えられないぐらい食器洗うと白い粉がつきます、食器に。
そのレベルです、うんなんで考えないとね、美味しく入らないですね。でどうですかね皆さん、なんかせっかくなんで、はい、この京都のポップアップで今まで働いてる人めちゃめちゃ多いと思うんです。そうね、100人120人ぐらいかな。100人で動いていくんですけど、チームをまとめる上でメンバー同士やっぱ気をつけてることがあるのかなと思ってる人と、どのぐらいの規模になるとどういうふうにまとめていってどういうふうにクオリティのいいものを末端までこう伝えていってるのかなっていう組織としてのあり方みたいなのが気になる。みんなで仲良くやる方法としては多分、向こうの文化もあると思うんですけど、週3大体休みなんですよ僕たち。こっちの京都に来た時も週3休みで、週3休み明けたらおはようってハグするところから始まり、週末何したの、どういうことがあったの、楽しかった、なんか元気みたいな感じの、今週末何すんのみたいな話を永遠にしてるんですよ。だからなんか僕たちそれこそなんか洋蔵さんと働いてても洋蔵さんに会う機会なかなかなかったりして、洋蔵さん何してんねやろって思う時期があったり僕はあったんですけど、なんかそういう感じでもなく、それこそレネとでもあっこのコーヒー屋さん行った方がいいよみたいな勧めたりとか、なんかそういう会話がどこの関係性の中でも結構広がっていくので、お互いにやっぱり同僚に対して興味が湧くような文化があるなと思ってて、それは結構お互いの関係性を良くするのによく働いてそうな気がするのと、あとはクオリティとチームっていうところで言うと、まずキッチンとフロントでまず大きく分かれてて、キッチンの中でも、ヘッドシェフって言われる人が2人いて、フロントの中でもレストランマネージャーっていう、人が2人いて、その人たちがその全体を統括してるけど、その中でもキッチンのヘッドシェフの下にスーシェフがついてたりとか、ヒエラルキーのツリーみたいなのがあるんですよね。でその中で例えばキッチンの中やと1個ソース作ったら提供する前にスーシェフが絶対味見して、それで GO になる時もあるし、ヘッドシェフまで絶対味見しなくちゃいけないようなちょっと不安定なものもあるし、なんかそこはソースによったりとか食材によったりするところがあるけど、テストみたいなところですよね。やっぱり味見しないとわからないところなので、そこの味見の段階を絶対踏むようにしてるのと、ヘッドシェフがキッチン全体を見渡して誰がどういう動きしてるかとかも管理してるというか見てるので、そこでなんかクオリティが落ちそうなポイントを見つけたらすぐに動けるようになってるし、そういう働き方の作り方なのかな。クオリティをもし管理できてるとしたら。あとは僕はフロントの中でもビバレッジチームにいて、ビバレッジの中でもノンアルコールのビバレッジのチームにいるんですけど、出すジュースは全部僕が味見して OK って言わないとお客さんには出ないし、とか作るのは全部僕じゃなくても誰か一人とか何人かが責任持ってお客さんに出すものに合格不合格を言い渡す人がいるので、そういう部分で安定してるのかなと思います。答えれてる？はい、お願いします。すいません、どうぞ。はい。京都だけでもコーヒーやってる、バリスタも含めたくさんいて、このルートを経た人は数少ないじゃない、ノーマに行ってるって少ないじゃない、これは一歩踏み出したからなのか、そこの中の現場で立ち振る舞いが何かが良かったからなのか、どんだけのそのバリスタが前回のに参加されたのかわからないんですけど、何が違うのかなと。なるほど。いい質問ですね。なんかね、考えさせられますね。まずその現場にいたバリスタは、日本人で手伝ってたのは僕だけです。なんで他にはバリスタはいなくて、でその前の段階で言うと多分応募してたバリスタはぼちぼちいたのかな。でもなんで選んでもらえたかっていうと分かりません。ただできる限りのことはしたというか、メールで送ってなんか自分のレジュメもつけてなんかできる限りのことはしたのと、そのノマ京都のポップアップで出すコーヒーを選んでた段階があって、京都中のコーヒーショップのコーヒー豆をコペンハーゲンに取り寄せて飲み比べてどこのコーヒーが美味しいよねってなって、その中の一つにクラスもね
これは言っていい話なのか僕も分かんないですけど、僕たちと多分ウィーケンダーズさん。そうですよね、そうそうそう、はいなんか最終選考みたいな中にクラスとウィークエンダーズがあって、クラスのロースタリーにそれこそキャロラインか、その時がカロラインと多分めちゃくちゃなんか友達になっちゃって。そうですよねそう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 そそうう。なんかそういう洋蔵さんだから洋蔵さんのおかげかもしれないです、というか僕は洋蔵さんのおかげやなと思ってますなんだろう、挑戦っていう言葉が正しいのかわからないけど、でもやっぱりそのちょっとしたきっかけというかね、その積み重ねっていうかね、そういったものってすごく大切だなっていうふうには思います。思います。はい賛成ですですよねはいすごい賛成いろんな多分形になってないきっかけもいっぱいありますけど、多分いろんなところに足を踏み入れてたのかな、でうまくつながったところがあって、まあでも洋蔵さんのおかげが僕的には一番でかいですけどね、それもあって、それこそ僕のパートナーがエイプリルで働いてるのも、多分洋蔵さんのおかげやし、元をたどればね、なんかまあそこもパトリックと仲いいからそうそうでパトリックもクラスのことを知ってくれてるからっていうのはねあるよね。そうですよね、答えになってましたか。ありがとうございます。ありがとうございます。はいいいっす。ノーマン世界一のはい。内側から見ててどういうポイントが世界一か言えないの？ノーマのどういったポイントが世界一？世界一っていう誰が決めてそういう賞があるんです。そうですね賞が取ったんですよね。そうそうそうベスト50っていう賞があって、それで何回も入賞しているというか1位になってるっていうところが、世界一のゆえんなんですが、世界一っていう実感は正直僕の中にはなくって、もちろんサービスする時はそう思いながら緊張しながらやるけど、やっぱり環境に入ってしまえばその環境に馴染んでしまうというか、僕も頑張ってるし周りも頑張ってるし、みんなおもろいし、みんなユニークやし面白いなぁと思いながら、でもまあ別に誰かが際立ってめちゃくちゃ恐ろしいぐらいすごいかっていうとそういうわけでもないし、なんか意外と普通な人たちが働いてるなっていう印象で、ただなんか結構レネとかが言ってくれてすごい素敵やなって思うのは、違う池に飛び込んで泳げという話を結構レネはするんよ。でやっぱり自分で例えば小学校とか中学校とかの印象に戻ったらなんとなくわかると思うけど、新しいクラスに配属されて友達周りも誰もいなくてってところから始めたらめっちゃ緊張するやん。で友達作るためになんか一歩踏み出さなあかんかったりとか、なんか自分らしくないこともしなくちゃいけなかったりとか、なんかいろいろあると思うんですけど、なんかそれってすごい自分としてはストレスやけど、意外とそれを重ねてやっていくことで何か自分の中に成長が生まれたりすることってあったりとか、新しい人と出会ってその関係性の中で学べるものとかもいっぱいあると思うんですよね。レネが言う違う意見に飛び込めっていうのはそういうのの繰り返しやなというのを思ってて、なんかその環境に馴染んできたな、自分の中でルーティン化してきたなと思ったら違う意見に飛び込めとレネはなんか言うんよ。だから慣れんなと新しい意見に飛び込んで挑戦し続けろみたいなことを言われ続けてる人たちで、その中でもまあノマで生き残ってる人たちの、集団なので、世界一のゆえんがあるとしたらそこなのかな、と思ってます。はいはいあざっすありがとうございますはいじゃあ最後はい。未知の国であったりとか、なんか新しいところに飛び込むときに何かこう原動力っていうか、こう自分を推しているものって何ですか？朝の腕立て10回10回なんやそれで。そうなんですそうなんですよ。朝に腕立て10回と3点倒立10秒違うまあでもなんかそういうのがあるんですよ僕の中で。腹筋10回腕立て10回、背筋10回3点倒立10秒を3セットやるんですよ。不思議じゃないですかこれなんか合気道をめちゃくちゃ知ってる人たちに教えてもらった。それはもうお茶農家さんの家に行った時があって、それもノマのつながりで行ったんですけど、自分の力を使うんじゃなくて相手の力を使って
何かを動かすみたいなとか、なんかそういうなんか僕もあんまり合気道に関して理解してないんで大したこと言えないんですけど、自分が頑張ることだけが何か環境を変える要素じゃないよっていうのを多分その人は言いたくて、普段取ってる水を変えれば自分の体は気づいたら変わるし、普段とってる食事を変えれば自分の体はいつの間にか変わっていくし、自分が変わるって思ってなくても結構小さなきっかけで自分の体は変わったりとか脳が変化してて、その朝の腕立て10回とかも1セット目腕立て10回した時のきつさと2セット目10回した時と3セット目した時と全然感覚違うんですよ。で3点倒立とかも僕初めてやった時3点倒立10秒できなかったんですよ、支えなしでも2回目やったらなんとなく支えなしでいけそうやなってなって、3回目やったら支えなしでいけたんですよ。だからもうなんかその10秒間の123の小さいスパンの中だけでも頭のどっかとか体のどっかがアジャストしてそれをできるように変わってくれてるらしくて、それを朝一に毎日体感するんですよね。そしたらなんか意外とできんななんか何でもっていう、なんでなんかやってみたら体がそういう風に変わってくんやな、自分が思ってない方向にでも変わってくんやなというか、努力だけじゃなくてなんかそういう何かで変わってくんやなっていうのをすごく朝一に実感しておくのと、朝のそのちっちゃい10回やんって言ったじゃないですか少なみたいなその少ない10回をやり遂げたことで何かやり遂げた感じが朝一に生まれて、その後もなんかすごい調子いいんですよ。なんか自分が変われるんやなっていうのを実感することを朝一にやってるたりとか、そういうなんか自分を別のやり方もあると思うんですけど見直すタイミングがすごい作れてるから、結構なんか踏み出せてるような気もするな、あとは考える前に決めちゃうことですよね、やるって決めたらやる、迷わない、朝起きてもう一回寝るかなって迷う前にもう布団から出るみたいな感じやと思います、大丈夫でしたかね、そんな感じで、はい、すいませんそんな感じで本当にね誇りに思ってます。今後もクラスをなんかレプレゼンよろしくお願いします。はい、もちろんです。ありがとうございました。はい、翼君、最後になんか皆さんに何かありますか？ありがとうございます、こんなに集まっていただいて。なんかちょっと僕がふわっとしすぎているのでまとまりのない話だったと思うんですが、楽しんでいただけてたら嬉しいです。そしてなんか海外行ってみようかなとか、自分が今やってることと違うことしてみようかなとか、もしちょっとでも思ってもらえたりとか、ノマ食べに行きたいなって思ってもらえたらめっちゃ嬉しいです、ぜひ顔出してください、ノマに。めっちゃいいサービスするんでありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。皆さんいかがでしたでしょうか？なるくんもあの時ね、来てくれてたもんね。現場にいました。はい、印象的だったのがノーマが世界一たらしめてる理由みたいなところでおっしゃったその未知のところに飛び込んでその泳ぐというか、いろんな意見を吸収しようみたいな、多分そこに停滞せんようにしようっていうそのノーマのオーナーの方の言葉とかも自分の中でそう深く刺さって、それをするからこそ世界一だし、それをするからいろんな多彩な人が集まるすごい素敵な場所なんだなっていうのを思いましたね。今後もコラボレーションとかイベントとか他のいろんな活躍してる人と一緒にやるっていうのもすごい面白いなっていうふうに思いました。2025年どうですか、抱負は？僕の、なんかもっと器具増やします増やせれるんですか？大丈夫なんですか？むしろ減らそうかみたいな話してるじゃないですか。もう知ってましたよでもやっぱり面白いものがやっぱたくさん出てくるんで、もう追いつけてないです。もう追いつけれるようにいろんな器具紹介していこうかなと。あとは今年もやっぱ海外の展覧会とか顔を出して新しい情報を収集しようと、それを皆さんにお伝えできたらなと、ね、いいですね。クラス自体も本当にもっともっとコーヒーのことをちゃんと向き合う、農園のところもそうですし、いろいろコーヒー価格もいろいろ変動していったりであったりとか、ただただ美味しいですだけじゃなくてその裏で本当にいろんなストーリーがあるので、そういったものをやっぱりしっかり伝えていくのがやっぱりクラスとしての役目かなっていうふうに思っているので、YouTube 通してなんかより充実させたいなっていうふうには思っています。皆さんもぜひ要望とかあればコメント欄とかでコミュニケーションを取らさせていただいて、でそれを元に僕たちもこのチャンネルもアップデートしていきたいというふうに思っているので、ぜひ2025年もどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。チャンネル登録高評価よければお願いします。それではまた次回の動画までありがとうございます。